ランドルフ・カーターの真実。著、H.P. ラブクラフト、訳、ザ・クリエイティブキャット。Written December 1919, published May 1920 in The Vagrant, number 13, 41-48. あなた方の尋問は無駄だと、何度も繰り返しているじゃありませんか。いつまでも私を拘留しておきたいのならそうすればいいんです。閉じ込めて煮るなり焼くなりしたらいいんですよ。あなた方が正義と称している幻想に捧げる瞳悟空が必要ならね。それでも、これまで話した以上のことは何も話せません。思い出せる限りのことを、真正直に話してきたんです。曲げた部分も隠した部分もありません。曖昧な部分が残っているなら、それは私の精神を覆っている黒雲のせいです。黒雲と、それを私の上にもたらしたぼんやりと広がる恐怖のせいなんです。もう一度言いましょう。私はハリー・オランがどうなったか知らないのです。ただ考えていることは、ほとんど願っている、と言ってもいいのですが、あって、彼は今安らかな忘却の中にいるはずです。この世にそんな恩寵があり得るのならば、ですが、この5年、彼の最も親しい友人だったのは事実ですし、彼が行っていた未知なるものへの恐怖の探求に部分的に参加していたのもその通りです。記憶がはっきりしないのですが、あなた方の証人が見たというように、あの恐るべき夜の11時半に、二人でゲインスビル丘を通ってビッグ、サイプレス沼へと歩いていたと証言するのもやぶさかではありません。電池式ランタンとスキと、機械のついた妙な巻き線を持っていたというもの確かです。身震いするような記憶の中に焼き込まれた一枚のおぞましい光景にこれらの品々が登場するからです。ですが、その後どうなったとか聞かれても、翌朝私が一人で沼の淵に呆然としていたとか言われても、これまで繰り返し繰り返し説明してきた以上のことは知りません。沼の中にも、周囲にもそんな恐ろしい出来事があったような痕跡はなかった。とあなた方はおっしゃる。私は自分が見たもの以上のことはわからない。としか言いようがありません。幻想や悪夢だったかもしれません。あれが幻想か悪夢だったならどれほど嬉しいか。それでも目撃されて以降私たちが過ごした衝撃的な数時間の結果としてそれらの光景が私の心に残っているのです。そしてハリー。オランが帰らなかった理由も、彼または彼の影、あるいは何か名もなきあれ、それがあった、と言えるだけで、どんなものだったかを説明することはできないのですが、のことも。前にも言いましたが、私はハリー・オランの怪奇研究のことをよく知っていて、ある程度関わってもいました。彼は禁断の主題を扱った古く異様な気候書を大量に収集しており、私も自分がマスターしている言語のものは全て読んだのですが、それでも理解不能な言語で書かれた書物に比べるとほんの一握りに過ぎませんでした。大部分がアラビア語だったと思います。最後に持っていた。彼がポケットに入れたままこの世から持ち去ってしまった。本は悪魔から霊感を受けたようなもので、他のどこでも見たことのない文字で書いてありました。その内容だけはオランは決して明かしてくれませんでしたね。お前たちの研究はどんな性格のものだったかって、もはや全体像を把握してはいないのだ。と繰り返せばいいのですか。むしろ知らなくてよかったのでしょう。それは恐ろしい研究で、私としてはのめり込んだというより嫌がりながら同時に魅了されたという感じで付き合っていたのです。オランはいつも私を支配していて、時々彼のことが怖くなりました。例の恐ろしい出来事の前夜、自説について熱弁を振るっている彼の表情を見てどれほど背筋が凍ったか、今でも覚えていますよ。なぜにある種の死体はいつまでも滅びず、千年もの間丸々とした体格で横たわり続けられるのか、という説です。しかし今では彼のことが怖くはありません。彼は私の理解の範疇を超えた恐怖を知ったことでしょうから、今私は、彼を気遣っているのです。繰り返します。私にはその夜の目的がはっきりわかりません。オランが持ち歩いていた例の本、解読不能な文字で書かれた古い本で、一月前にインドから彼宛に送られてきたもの、の中にあった何かに関してなのは間違いありません。しかし、誓って言いますが、自分たちのお目当てのものが何だったかは知らないのです。あなた方の証人は私たちが11時半にゲインスビル丘からビッグ、サイプレス沼へ向かったと言っていますね。多分そうなのでしょうが、はっきりした記憶はありません。私の心に焼き付いている光景は一枚だけ、それは真夜中から随分時間が経った後に違いありません。下弦の月がもやった空に高くかかっていましたから。場所は古代の埋葬地で、あまりにもおびただしい数の勇士以前の印に私は戦慄しました。深くジメジメした穴で、草や苔や奇妙なズルがぼうぼうとして繁茂し、
ぼんやりした悪臭と崩れた墓石のせいで馬鹿げた空想が浮かんだものです。どちらを向いても打ち捨てられ衰えた兆候ばかりが見え、ここは何世紀も続く死の場所で、沈黙を破り足を踏み入れた少女といえばおらんと私が初めてなのではないかという考えに私は取り憑かれていたようです。谷の淵にぼんやりと加減の月が現れ、知られざる地下墓地から滲み出るとおぼしき不快な蒸気越しにその影が見えました。その弱々しい消えゆく光に照らされていたものは、古びた墓石や骨壺や墓碑や霊廟のファサードの嫌ったらしい列でした。一つ残らず崩れ、苔むし、濡れてシミがつき、不健全な植生に半ば隠れていたのです。この恐怖の古代墳墓の中のことでまず思い出す鮮明な印象は、ある半ば崩壊した納骨堂の前で、ボランと一息ついている場面です。次は、携行していたらしい荷物を下ろす場面で、今思うと、私が持っていたのは電池式ランタンと2本のスキ、相棒が運んでいたのは同様のランタンと携帯型電話機でした。どこで何をするかはもう分かりきっていたのでしょう。一言も口を聞かず、すぐさま二人でスキを持って雑草を取り除き、平らな太古の埋葬地の上にある土砂を剥がしていきました。巨大な花崗岩の石板3枚からなる表面をすっかり露出させた後、少し距離を置いて死体安置所の様子を観察しました。ボランは何か暗算しているようでした。彼は墓地に戻り、自分で持っていたスキをテコにして、元は王子のモニュメントだったかもしれない石の廃墟から一番近い部分の隙間に突っ込み、石板をこじ開けようとしました。うまくいかないため、彼は私を呼んで手伝わせました。力を合わせるとやっと石は動き、私たちはそれを片側から持ち上げて、ひっくり返しておきました。石板をどかすと黒い貝後部が現れ、立ち上る蒸気があまりに吐き気を催すものだったので、私たちは恐怖にたじろぎました。しかしながら、惨事の後、再び穴蔵に近づくと、悪ガスの噴出が幾分耐えられる状態に収まっていたのです。ランタンに照らされた石段の最上部は地球内王の忌まわしい霊液の滴りで汚れ、硝石がびっしりと付着した締めつく壁で仕切られていました。ここで初めて言葉を交わした記憶が現れます。ついにオランがその柔らかいテノールの声で私に向かって宣言したのです。その声は周囲の畏怖すべき状況によっても一向に動揺していないようでした。悪いが、地上で待っていてもらうことになるな。彼は言いました。誰であれ。君のような脆弱な神経の持ち主をあそこに降りさせたなら、それは犯罪行為になるだろうからね。これから僕はあるものを見、あることを実行せねばならないのだが、それは、これまで君が読んできたこと、僕から聞いてきた話、そういったものをもってすら想像できないのだ。これは悪魔の所業なんだ。カーター、そいつを最後まで見て、しかも正気なまま生きて帰れるとしたら、それは鉄で装甲された神経の持ち主に限られると思う。何も君に嫌な思いをさせたいわけじゃない。天に誓って君と生きたいのは山々なんだよ。でも責任感というものがあってね。君のような神経の束を、死と発狂の恐れがあるところに引きずり下ろすわけにはいかないんだよ。あのものが実際にどんなかは想像できないだろうな。しかし、何をするにも電話で連絡するよ。地球の真ん中まで往復しても足りるくらい長いケーブルを持ってきたからね。これらのよそよそしい言葉は、今もなお記憶に鮮明で、自分が発した忠告もよく覚えています。どうやら私は死の淵に向かう友人に同行したかったようなのですが、彼はまるで聞く耳を持たなかったのです。一度など、お前がダダをこねるなら、発掘自体を中止するとまで言って脅しました。この脅迫は効果的でした。というのも彼だけがあれに至る鍵を持っていたからです。どんなあれを探しているのかはもはやわかりませんが、こういったことだけは思い出せるのです。私が不詳不詳を言うことを聞いたのを見て、ボランはケーブルのリールを取り上げて通話機を調整しました。彼がうなずいたので、通話機の1台を持ち、今暴いたばかりの開き後部に近い、色あせた古い墓石の上に腰を据えました。すると彼は私と握手し、巻いたケーブルを肩にかけて名状しがたい納骨堂へと消えていったのです。しばしの間、彼のランタンの火が見えて、その後ケーブルを手繰り伸ばしていくガサガサとした音が追いました。ですが、石段の角を曲がったのか、明かりは不意に見えなくなり、音も突然聞こえなくなりました。私は一人きりでしたが、絶縁体で覆われた魔法の縄によって未知の深みに呪縛されていたのです。その魔法の縄は加減の月に照らされてポツンと緑色に見えました。この灰色に古び枯絶したひそやかな死者の都市の中で、私の心にはこの上なくゾッとするような幻想が去来し、グロテスクな聖堂とモノリスの群れは、一つのおぞましい人格、半ば知覚のある、を担っているように見えました。不
テイケイの影たちが草で塞がれた暗い窪に潜み、崩れそうな岡部の袴を通り抜けた何か某特的な葬列のようにひらひらと舞っていました。青白い目で覗き込む加減の月には作り出しえぬ影でした。私は四十ランタンの光で腕時計を見、焼けつくような気持ちで受話器の音に耳を澄ましました。だが、15分以上何も聞こえてきませんでした。その時、電話機からかすかにカチッという音がし、私は緊張した声で下の友人を呼びました。心配していたのにもかかわらず、私は不意をつかれてしまいました。不気味な地下納骨堂からやってきた言葉にはそれほどの警戒と戦慄があり、ハリー、ボランがこんな声を出すのをこれまで聞いたことがありませんでした。ついさっき私を置き去りにした時はあんなに冷静だったのに、今、地下から聞こえる声は震えるささやきで、声の限りにわめくよりも一層不吉な感じがしたのです。神よ、今僕が見ているものを君が見られたら。私には答える言葉がありませんでした。できたのは黙ったまま待つことだけでした。すると再び逆上した声がやってきました。カーター、恐ろしい、おぞましい、信じられない。今度は声が出て、総脇に向かって興奮した質問の本流を浴びせたのです。恐れつつ、何度も繰り返しました。ボラン、なんだ、それはなんだ。再び友人の声がしました。恐怖に声が枯れたまま、しかし今や絶望の色を交えて。言えるもんか、カーター、あまりに思考を超越している。とても言えないよ、知ったら生きていられない。大いなる神よ、まさかこんなのとは夢にも思わなかった。再び沈黙が落ち、震える私の取り乱した質問だけが響きました。すると、ボランの肝を潰すような怒声が飛んできたのです。カーター、五章だから石板を戻してここから出るんだ。できるなら、急げ。他のものは全部ほっといて外に出ろ。君が助かるにはそれしかない。言うことを聞け、理由は聞くな。これを聞いても、私は反響欄の質問を繰り返すことしかできませんでした。周りには墓と暗黒と影だけがあり、下方には人間が想像できる範囲を超えた何らかの苦難がありました。ですが、友人は私以上に危険な立場に置かれていて、私は自分の恐怖を通じて、なんとなく憤慨していたのです。彼は、こんな状況下で私が彼を見捨てることができると考えているかと、もう一度カチッという音がし、一呼吸置いておらんの哀れな叫び声がしました。ずらかれ、頼むから、石板を戻してずらかれ、カーター。明らかに困難な状況にある相棒が吐いたガキっぽいスラングの中の何かのせいで、私は自由を取り戻しました。身構え、決意を叫んだのです。おらん、しっかりしろ、今行く、と。ところが、この申し出を聞いた彼の声の調子は、この上ない絶望へと変じました。やめろ、君には理解できない、もう手遅れだ、自業自得だよ、誰であれ、できることはない。声の調子が再び変わり、今度は柔らかな感じになっていきました。もうダメだと諦めがついたかのように、それでも心配でたまらない私にとっては張り詰めた感じが残ったのです。早く、間に合ううちに。私はそれを聞き入れようとせず、麻痺状態をなんとか破り、助けに行くという誓いを果たそうとしたのです。しかし、彼の次のささやき声を聞いた私は、再び正真正銘の恐怖の鎖にがんじがらめになっていたのです。カーター、急げ、無駄なんだよ。君は行かなきゃ、二人より一人の方がマシだ。石板を。少し間を置いて、もう一度カチッと音がし、ボランの声がかすかに聞こえました。ほとんど積んだ。それをこれ以上辛いものにしないでくれ。くそったれた階段を捨てて命がけで逃げろ。時間を無駄にするな。これまでだ。カーター、もう会えないな。ここでボランの囁きは叫びへと膨れ上がり、叫びは次第に万個の恐怖を伴う絶叫になったのです。呪われろ。この地獄の者ども。万軍目、ああ神様、ずらかれ、ずらかれ、ずらかれ。この後、沈黙が訪れました。どれほど長い時間呆然としたまま座っていたかわかりません。総脇に向かって、囁き、つぶやき、呼び、わめきながら、英語の間、私は、囁き、つぶやき、呼び、叫び、わめいたのです。ボラン、ボラン、返事をしろ、そこにいるのか。最悪の恐怖が到来したのはこの時でした。信じがたい。考えがたい。ほとんど明示しがたいもの。先に述べた通り、ボランが最後の絶叫を放って後、英語と思われる時間が経ち、忌まわしい静寂を破ったものは私自身の叫び声だけだったのです。しかし、しばらくして受話器からもう一度カチッという音が聞こえ、
私は耳をそば立てました。再び呼びかけました。ボラン、いるのか？これに答えてあれが聞こえました。これが私を覆う黒雲をもたらしたのです。皆さん、私はあれ。かの声、を召喚しようなどとは思ってもおりません。最初の数語を聞いてそのまま意識を失い、病院で目覚めるまでの間、何もわからない状態になっていたからです。何と言いましょうか、その声は、深く、仏炉で、皇室で、はるか客、地上のものでなく、非人間的で、肉体を離れていたとでも、私の経験はそれで終わりで、私の話もそれで終わりです。聞きはしましたが、それ以上のことはわかりかねます。穴蔵の中の知られざる埋葬地に座ったまま石のように固まって、辺りは崩れた墓石と朽ちた墓、伸び放題の雑草、有毒な蒸気で、それが聞こえてきたのです。暴かれた嫌ったらしい墓の内容から、私が呪われた加減の月の光を浴びて踊る不定形で四色星の影を見つめている間に、それは言いました。バカめ、ロガンは死んだわ。